ヒサゴコは、新潟県阿賀野市水原地区にある人造湖。大白鳥や小白鳥の飛来地として知られる。ラムサール条約の登録湿地であり、日本の重要湿地500でもある。夏に飛来するヨシゴイヒサゴコには、オニビシや、ハス、ヨシ、マコムなどが生育している。31か100種の鳥類の生息が確認されており、毎年10月頃から3月頃にかけて6000 ほどの大白鳥及び小白鳥が飛来し、越冬するほか、オナガガモやホシハジロなどのカモ類も数多く飛来する。日中は周辺の田んぼで祭事することが多く、カモなどの方が目立つが、夜には湖で羽を休める。また、船やヘラブナなどの魚類、オニヤンマやギンヤンマなどのトンボ類も確認されている。1954年3月に、水原の白鳥とイチとして、 国の天然記念物に指定、2005年に国指定久サ湖長寿保護区に指定されている。2008年にはラムサール条約の登録湿地に登録されている。周囲は久サ湖水金公園として整備されており、旧水原町の町の花となっているアヤメやハスなどの草花でも親しまれている。ヒサゴ付近の空中写真、1975年撮影の2枚を、 合成作成。国土交通省国土地理院地図、空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに、作成久五市営駐車場で待機中の S 級カメ横越線急行路線バス車両と、白鳥海間駐車場脇に設置された、久五前バス停を発着する。ありがとうございます。